若い匠です。さあこっからのっていう感じで打ちに行ってるんでしょうね、はい、これも外に逃げていくの球です。ツーボール、うん、ちょっと弱気になるというそういうケースというの結構あるんですよね、はい、6年目のイラブ、ストレートのフォアボールです。150キロ出ましたよ。150キロ出ましたがます。149キロですね。真ん中高め、ボール球へ誘いをかけて、はい、まあ、それにレイノーズが飛びついたということですよね、はい、次は低めに変化球来るか。今度は高め、ワンエンドワン、151。お先発は野本イラブです。同点のランナーが三塁にいました。レイノルズ、ああ強振、三振、154キロ出ました。と変わってバッター三山、8番。先ほどはサードゴロでした。この回ノーアウトのランナーが村上二塁に出たんですが、早くも大栄村田が投げています。そしてセントラル名古屋の今日の解説は太田浩二さんです。まあ、阪神は無差、まあ、本当に今団子状態にある今世セントラル、ヤクルトが阪神と対戦、阪神が今日はなかなかこの2人以外でも結構勝ち出しているところは結構大きいんでしょうかね。そうですね、角とかね、少ないんですよね。ああ変化球で三振、ホームラントップを行くウィンタースと2本差。今日もウィンタースが1本ホームランを打ってます。スリーボール、ブライアント歩きます。ツーアウトランナー二塁一塁、見ましたね。リードするキャッチャーは青柳、速い球スイングです。ツーマン、ちょっと今決まったって感じですね。さあ首は振ってますが、外の変化球で来るか。ツーアウトです。あーまっすぐ154キロ、いやーってことはかなりイラブストレートに自信持ってますね。あこの球ったら、それとね、150回目で83球、被安打5、フォアボール4つ、デッドボールを含んでます。今まではどっちかというと、割と何も考えずって言ったら怒られますけども、はい、結構その、ね、適当にその辺に掘ってても ね、はい、そのリード通りにそのイラブの方も球来てますんでね。ですから割とまして5回の裏の守備から交代ということです。松永負傷で途中退場しており、まあ、本当にヤクルトは負けられませんよね、はい、それから横浜スタジアムの横浜キャプ2-1イラブ三振7つ目、145キロ、初球は外でした。ブライアントに149キロ。今日の大きなポイントです。まっすぐでガンガンこれ勝負してもらいたいですね。はい、高め、ファー。テストでしたけども。さあ、ツーエンドワン、ブライアントに。さあ、すごい球でした。今日の大きなゲームのポイントになりそうです。ファウル。ツーアウト二塁一塁。ファウル。大事な一球です。
150キロのストレート弾き返すとセンターへ。